線に、入りますね。いや、木曽川もいいね、今日は。なんかこの3連休ね、まあ、中日は仕事してましたけど、長い。初日そのね、あの古民家の、まあ、基礎工事なのかな、あれは。お手伝いでね、土台にセメント流し込むっつうんで、土台を 掘るんだけどさ、岩があるから、削岩機でこうね、ダダダダダやってたら、もう、体が全身筋肉痛でね、ヘロヘロですよ。昨日なんかもう眠気の戦いながら仕事して、で帰ったら寝ちゃったんだね。まあ綺麗ですね。起きたらなんか夜の10時頃でさ、でなんか表出たらすごい雲もなくて、星が、月がすごい綺麗でさ、まあ今はね中秋のこの名月あたりのあれだからさ、これはちょっと月光だけで夜景撮れるなと思って、なんか岩村方面とかね撮影しに行ってたら、帰ってきたら夜中の3時でね、でまあさっき起きて今向かってる次第でありますのでね、結構充実してるな仕事を挟んだとはいえ。ここからね、ちょっとくねくね山道に入ってきますね。まあ、5速じゃん。
チフレーズ的なのもねあるんだけど、まあ、標高600メートルで人口600人ぐらいのとこですね。